どうも、ケイスケガイバズです。おい、コウノ太郎。ブンブン両道。どっちもしてねえやというわけでですね、今回はマジラビデオ、都市伝説シリーズでございます。というわけでですね、都市伝説の世界的権威、ミスター関を呼んでおります。うわっ、ナイスいやー、ミスター関、ただの走り屋じゃねえ。その通りだな。今回の都市伝説は、菅義偉前首相や河野太郎氏が推進しているライドシェアの解禁。この推進は日本人のためではなく、問題が多く存在しているので。というわけでですね、今回そのライドシェアについて見ていきたいと思います。2023年9月、日本政府与党内で一般ドライバーが乗客を運ぶライドシェア解禁の議論が急浮上してきたのよ。これはインバウンド旅行客数の回復などでタクシー需要が高まる一方、運転手の減少に歯止めがかからないとされており、菅義偉前首相や河野太郎規制改革相らが推進してるのね。バンガードの話ライドすんなそしてライドシェアは一般ドライバーが自家用車を使って有償で乗客を運ぶサービスを指しており、海外では米国のウーバーテクノロジーズやリフト、中国のディディ、シンガポールのグラブが広く使われてる。え、これから都市伝説のビッグウェーブをね、関さんたちを起こしていくんだけど、みんなもライドしてきてるからね。ビッグウェーブおじさんそして日本の場合、タクシードライバーに必要な第2種運転免許を持たない一般の人が有償で客を乗せることは白タクと呼ばれており、公共交通機関が乏しい過疎地などの例外的な事例を除き、道路運送法の禁止行為に当たるの。そして某疫病が収束に向かい、インバウンドなどによるタクシー需要が高まったため、訪日客は7月の推計値で232万人と某疫病化前の2019年の8割の水準まで戻っており、米国や欧州の一部の国からは2019年よりも多い人数が訪れていることが要因となっているのよ。そして2012年度に34万人ほどいた運転手が、2021年度には22万人と10年間で3割強減っており、平均年齢は 58.3 歳で、高齢者の割合も高くなってしまってるのよ。それ返納しろよ。もう廃業じゃねえかそして河野氏は8月下旬のテレビ番組で、タクシーだけで提供できない場合は自動的にライドシェアを導入するといったルールを決めるのがいいのではないかと前向きな姿勢を示していた。じゃああれなんですか、関さんが友達に車で送ってもらって、はい、そのお礼に1000円払うとかっていうのは違法なんですよ。いいんじゃないですか、それは。ああ、ダメなのかな。まあ、最悪ね、捕まるね、危険性があったとしても、関さん、足早いからね。河野太郎、殴れそして2017年、規制改革推進会議で、機運が高まった際も、安全面の懸念などから、タクシー業界を中心に反対の声が上がり、実現せず、事故が起こった時に、誰が保証するのかと強調するなど、慎重論が相次いだんだ。そしてライドシェアはアプリを通じて運転手と乗客がマッチングをするため、お互い顔が見えない状況で対面するために事件の心配がないとは否定できない。酔っ払いや強盗目的の乗車など犯罪のリスクも高く、実際海外では大きな問題へと発展してしまってるんだね。そして今回の大きな問題の論点となりそうなのが外国人運転手の増加。もちろん日本人だけのサービスに限定されるわけではないため、日本の道路での運転に慣れていない外国人が運転手として利用することがあるのよ。ビッグモーターに任せよう火枯れちゃうだろそして交通事故などが起きた場合、通常のタクシーであればタクシー会社の保険が適用されるけども、ライドシェアは個人ごとの保険の適用内となるため、十分な保証を受けることができないのね。確かにね、はい、日本人のめちゃくちゃ運転慣れてる、ね、タクシーのおじさんとドミニク・トレと比べたら、ドミニクさすがに乗りたくないよ。顔出しちゃうそして外国人だけに限らないけども、無保険の人も運転手としている可能性があるため、大きな問題に発展する可能性も高いのよ。ライドシェアを推進している国が責任を取るべきと考えられるけども、もちろん国が責任を取るわけはないのね。国民が危険な目に遭ってからでは遅いけども、政府内にそこまで考えてる人は少ない。何か事件事故が起きた時に動き出してからでは遅いのよ。バス使えバス笑うなえ、始まりました、馬面の都市伝説講座初級編。まあ自分以前原子力機構で働いてたんですけど、日本はほぼ確実に台湾有事に巻き込まれていくからね。DMM でしか本当に言えないからね。DMM の皆さん、こんにちは。